くしゃみ、無理に止めるな。鼻をつまんで我慢してない？静かな場所だとついね。でもそれマジで命に関わる。結論、喉や脳が破壊されることがある。くしゃみの風速は時速160キロ。新幹線並みの衝撃が内側に。普通はマナー違反だと思っちゃうよね。会議中とか必死に止める。でも逃げ場のない圧力が喉の粘膜を突き破ったり、最悪脳の血管が切れることも。優しく出すのが正解。恥ずかしがってる場合じゃない。マスクをしたりハンカチやティッシュで防ごう。自分の体一番に守ろう。止めたことある人要注意。周りの変なくしゃみの人コメ欄でこっそり教えてね。